はい、この動画ではこのような細長い鉛筆、色鉛筆の作り方をご紹介します。このようにたくさんの色で作るととてもカラフルで可愛い色鉛筆が仕上がります。今回使う折り紙は通常のこの15センチ四方の折り紙の縦半分の15センチ ×7.5センチの折り紙になります。ぜひ皆さん好きな色の折り紙を用意してください。まず白の面を上にしてこのように縦の向きで置いて右から左に半分に折ります。上の縁が右の縁に合うように角を下に折り下げます。裏返します。こちらの面でも同じように上の縁が左の縁に合うように角を下に折り下げます。折り筋をつけたら一度開きます。反対側も上の縁が右の縁に合うようにこちら側もこのように角を折り下げて折り筋をつけます。開きます。もう一度裏返します。次は左上の角を右下に折り下げてきますがここに中心にある折り筋よりも右下に角が出るようにそしてこの角とここにある折り筋がぴったり揃うようにこのように位置を決めて折ります。そしてこの中心の折り筋よりも飛び出ているこの角の部分がちょうどこの先端、鉛筆の先端に出るこの色の幅になってきます。このように折れたら一度裏返します。そしてここについている斜めの折り筋で右の部分を下に折ります。そしてここについている斜めの折り筋で左上の部分を右下に折っていきます。次は中心で半分に縦半分に折って折り筋をつけていきます。このように縦半分に折って軽く折り筋をつけておきます。折り筋をつけたら開いて次は上の斜めの縁をそれぞれ今つけた中心の折り筋に合わせて折ります。ここの縁が中心の折り筋に合うようにここが
厚みが出てきているのでちょっと折りにくくなっていますが、しっかり折ってください。右と左両方とも折ります。はい、このように折れたら次はこの色と白の境目、この境目の角からまっすぐ縦の線で外側の縁を内側に折り込みます。ぴったり白と色の境目のところからまっすぐ縦の線で折ります。こちらも同じようにこの色と白の境目のところからまっすぐ縦の線で外側の縁を内側に折り込みます。このように折れたら表に返すと、これで色鉛筆の完成です。とても簡単に折れるので、ぜひたくさんの色の色鉛筆を作ってみてください。